それでは皆さんよろしくお願いいたします。まずはこの間の府民の皆様、事業者の皆様のご協力に対しまして厚く御礼申し上げますとともに、医療現場の第一線でご奮闘いただいております医療従事者の皆さんにも心から感謝を申し上げたいと思っております。まあ、そういうさまざまな方にご努力をいただいております中でですが、感染は急拡大をしております。本日の感染者167名、1週間の平均いたしますと113人ということで、前週比が 2.11 ということです。それから一昨日には、感染者数が175人ということで過去最多となっております。まあ、夏休みに入りまして非常に往来が増加しておりますし、感染力の強いと言われておりますデルタ株への置き換わりも進んでおります。それから昨日には全国でも感染数が1万人を超えるということでございまして、感染が急拡大をしております。まあ、感染減少に向けた非常に要因が少ないということで、強い警戒感を持っております。感染の状況でございますけれども、10万人あたりの感染者数の推移を見ますと、大阪、京都、兵庫の順でございますが、これ過去も4波の時には大阪、兵庫かなり高くて、ただ2週間ないし3週間後にそれぞれの大阪、兵庫のところに近づいていったということでございまして、やはり大阪の感染の拡大ということにつきましては極めて警戒感を持って見ていかなきゃいけないというふうに思っております。それから年代別の感染者数、構成比の方で言いますと、20歳代以下で5割、それから50歳代以下で9割ということですが、まあ、構成比だけじゃなかなか実態が分からないということで、これは実数で示しますと、まあ、これはたまたま20代を50人、94人、242人ということで、6月の後半に比べますと、まあ、5倍ほど増えているということであります。またもう一つはですね、40代、50代、やはり重症化リスクが20代、30代に比べて高いところも、実質としてはかなり増えてきているということで、まあ、高齢者の割合が低いのは、おそらくワクチン接種の効果が推測されるわけでございますけれども、そうは言っても全体の感染者が増えていきますと、まあ、こういう状況でございますし、特に若い世代の感染者が多いということは、やはり非常に活動が活発だということで、それがさらに感染拡大を招くということが起こるということで、非常に心配をしております。その中でですね、我々高度重症病床の確保というのがそう簡単にはですね拡大していけないということもありまして、その影響が一番懸念しているわけでございますが、この第4波の時の、グラフ見ていただきますと、これが棒グラフが感染者数でございますが、一般病床が当然感染者数が増えていくと、まあ、ある程度それに沿って増えていくんですが、高度重症病床の使用率につきましてはやや遅れて増えていくということです。で、まあ、現在高齢者の感染者の比率が低いということもありまして、現在では3床ということでございますが、ただこれも過去の例からいきますと、いずれ感染者が増え、一般の病床の使用率が増えていく中で高度重症者というのが出てくるということについても、極めて強い警戒感を持っております。それから人流を表すデータはさまざまございますけれども、私どもの方のホームページで示しております京都人混みエリアマップデータで、夜間22時から23時の人出というのを7月9日まん延防止等重点措置下にあったときと直近の比較ということで、7月23日、これは4連休の中でも比較的人出が多かった日だと思っておりますけれども、四条烏丸、烏丸池、新京区周辺、それぞれで増加をしております。まあ、これもやはり会食の機会、若い世代の感染増加、そういうことを通じまして、感染の拡大の要因になっているのではないかというふうに思っております。それからこれは本部会議でも示しましたけれども、ほんの一つの例だけなんですけれども、会食の参加者でかつ、塾の職員の方が感染された、あと塾関係者で、感染が広がり、その中の利用者がそれぞれ同業家族に移していくということで、まあ、例えばこれ一つ出ますと、
ここだけで19名の方がおられるわけでございまして、必ずしも、前後関係特定できないんで、完全に科学的に因果関係というのはわからないんですが、いずれにしても連鎖していることは間違いないということで、まあ、こうしたことで感染力の強いデルタ株の場合ですと、まあ、こうした、まあ、クラスター的なものが出てくるということで感染増につながっているのではないかということで、家庭内感染、それから職場感染、友人知人の感染の比率が高くなっているということでございます。まあ、そうしたさまざまな感染状況を受けまして、今後の対応ということで、まず本日の国における関西圏における感染状況の分析、これ抜粋しておりますけれども、京都、新規の感染者数の増加が続き、しかも夜間滞留人口の増加が続いており、感染拡大が続くと懸念されるということでございます。まあ、こうしたことも受けまして、本日政府の方におきまして、京都府ほか、北海道、石川、兵庫、福岡のともにまん延防止等重点措置を実施すべき区域と決定されたわけでございます。まあ、それとともに緊急事態措置を実施すべきということで、埼玉、千葉、神奈川の首都の3県と大阪府が追加されたということでございます。かなり政府の方で、まさに全国的な感染拡大を受けた感染拡大防止を、まあ、広域的にやっていこうということで基本的対処方針が示されておりまして、今回、基本的対処方針に沿って対策を講じることとした次第でございます。それでは措置の中身について申し上げます。まず期間につきましては8月31日までということで、政府の方針に従った期間ということで、まあ、実施内容を大きく分けて4つ、感染拡大を抑制するための取り組みと飲食店からイベント、飲食店以外の施設に対する時短ということでございます。順次説明してまいります。まず感染拡大を抑制するための取り組みは3点ございます。1点目の人が集まる機会の低減ということで、まあ、これからお盆休みとか、まあ、夏休みのシーズンに入ります。まあ、この機会になるべくテレワーク、それから休暇の分散取得によりまして出勤者数の7割削減を目指す。それから飲食機会では大人数を避け、特に京都マナーにつきましてはマスクの会話の時はマスクをする等のこの京都マナーについては徹底してほしいということ、それから人が集まる恒例行事、これは開催を慎重に判断していただきたい。それからバーゲンセール等の候補を控えるということと、路上、公園等での集団での飲酒など感染リスクの高い行動はしないということを改めてお願いしたいと思っております。それから基本的な感染防止対策の徹底につきましては、ワクチン接種の有無に関わらず正しいマスクの着用、消毒等の徹底、これ特に専門家会議の席上でもワクチン接種によるですね、感染予防効果についてはさまざま意見はありますけれども、完全にですね、感染予防ができるわけではないということでございますし、現にワクチン接種した方の感染例も出てきておりますので、ワクチン接種をしたとしてもですね、マスクの着用と消毒とは徹底したいと。特にマスクにつきましてはやはり猛暑が続くようなこの暑い季節になっているので、マスクの着用について、非常に鼻が出ているとかくしゃみの時にはわざわざマスク外すとか、マスクについての正しい着用をぜひとも徹底してほしいという話がございました。まあ、あとは体調が悪ければ医療機関に相談しなるべく出ないとか、あと同居者の感染、それからやっぱ職場での居場所の切り替わり、職場での感染も増えております。休憩時間とか、まあ、喫煙場所等々でございます。それから営業時間短縮要請した時間以降の飲食店には乱れに出入りしないということでございます。それから移動を伴う感染リスクの低減とは、日中も含めた不要不急の外出移動の自粛と、それから外出がする必要がある場合でも極力家族とか普段行動を共にしている仲間と少人数で、これは特に今回政府の基本的対処方針でも明確に追加されているところでございます。行っている場所も混雑している場所、時間を避けるように、それから不要不急の帰省旅行など都道府県をまたぐ往来の自粛、特に措置をしているところとの往来の自粛、公共機関での会話を控えるということでございます。それから以下飲食店等に対する営業時間短縮等からしますいずれにしましても、さまざま詳細につきましてはホームページでのご確認をぜひともお願いしたいと思っております。まず、京都市域につきましては、営業時間短縮については20時まで、京都市地域以外は21時まで、京都市域につきましては酒類の提供を行わない、これは従来から言っておりますが、利用者によります酒類の
店内持ち込みについても同様でございます。京都市以外につきましては酒類の提供は20時30分まで、ただし一定の要件を満たした場合に限るということで、これは従来の措置と同様でございます。それから先ほど言いました一定の要件につきましては従来という状況でございますが、京都市域については酒類の提供を行わないということになっておりますので、この要件にとは関係ないわけでございますが、京都市以外のところについてはこの一定の要件ということであります。それ以外にもさまざま従業員に対するものとか要請している項目ございます。詳細についてはホームページで確認していただきたいと思っております。協力金の支給につきましては、これは従来まん延防止等重点措置のところでということで、3万円、その他以外の重点措置区域以外では 2.5 万円ということであります。これにつきましてもホームページで確認をしていただきたいと思っております。ちょっと今回新たに事務連絡が来るかどうかってちょっと分からないんですけれども、従来ですと基本的対処方針出た後に来てるもあります。もしそういうことも含めてこれについての変更が必要な場合につきましては、その都度、速やかにお知らせをしたいというふうに思っております。それから早期支給につきまして、まん延防止等重点措置については従来は要請期間終了した後に、守っていただいたかどうかの実績を確認して支給しておりましたけれども、早期支給の実施をまん延防止等重点措置の場合にはできるということになっておりまして、これはなんとか早期支給をしたいんですけれども、さまざまですね、規則等の改正等の事務的な作業も必要でございます。先行してやっているところの例を見ますとそういうこともございますので、それにつきましては事務的な手続きを検討し進めるようにということを指示をしております。それから新しく作っております認証制度についても取り組むことということを改めて要請しております。それからイベント等につきましては、これももともと8月11日までだと思いますが、周期につきましては31日に合わせておりまして、上限5000人、大声での感染制限があるなしで、パーセンテージを分けております。そして、21時までということでの時間を制限を入れております。それから飲食店等以外に対しますの施設に対します、時短要請についてでございます。でこれについても当然かなり細かいのでホームページでご確認いただきたいと思いますが、重点措置区域であります京都市につきましては、商業施設等のにつきましては1000平米を超えるものについては20時までの時間要請を行います。1000平米以下につきましては法によらない働きかけを行うということでございます。なお従来通り生活必需物資等の小売関係、生活必需サービスを含む営む店舗については除くということにしております。それから京都市、引き続き京都市でございますけれども、劇場映画館等の施設につきましては21時までの営業時間短縮で、イベント開催以外の場合については20時までということでございます。1000平米を超えるものは要請、それ以下のものについては法によらない働きかけ、それから運動施設等につきましては20時までの営業時間短縮要請、イベントの開催の場合につきましては21時までということでございまして、これも1000平米超と要請、以下については働きかけということにしております。それで飲食店等以外の施設に対します 時短要請の協力金の支給については、これも従来通りでございますが、かなり複雑な状況になっておりますので、ホームページでぜひともご確認をいただきたいというふうに思っております。それから京都市以外につきましては、これは規模によらず全て法によらない働きかけでございますけれども、21時までの営業時間短縮、商業施設等についてもございますし、それから劇場映画館等、それから運動施設等につきましても21時までの営業時間短縮を働きかけてまいりたいと思っております。それから医療提供体制の拡充につきましてご説明を申し上げます。これは常に使っていますフローズ、若干、簡略化しておりますけれども、従来通り、要請がありましたら保健所から入院医療コントロールセンターで、そこで入院宿泊療養、自宅療養に振り分けております。自宅療養につきましてはフォローアップ情報センターが関与しておりますけれども、
療養施設では健康観察、それから夜間医師の常駐、酸素薬剤投与スポットがございます。で今回入院の中に後ほど説明いたしますが、中和抗体薬の治療が始まりました。でこれは重症化を防ぐという効果がありますので、これいずれ、回復した場合は療養支援病床なり老健施設のところに行くということで、老健施設につきましては従来80箇所と言っておりましたが、皆様のご理解を得て107箇所まで拡充しております。まあ、あとは宿泊療養等についての陽性者外来、それから訪問診療チーム、そのあたりの仕組みは同じでございまして、入院のところについて次の資料で詳しくご説明をさせていただきます。先ほど言いましたように高度重症病床の拡充が一番大変、なかなか困難ということで、まあ、高度重症病床に行かないようにその前で、できる限りさまざまな治療を行いたいということでございまして、抗流量酸素、口と鼻とか、まあ、口をに装着してですね、より多くの酸素を入れていくということで、やっている治療については、まあ、従来48床ということで、まあ、それと高度重症を足した86床を、厚生労働省定義の重症としましたが、まあ、ここをご協力をいただきまして40床増やすということで、高度重症病床はなかなか増えないんですけれども、ここを拡充することによって高度重症病床への負荷を下げようということ、それから中等症がおそらくこれからは増えていくだろうというふうに想定しておりますので、そこについても酸素投与、それから呼吸器症状ありというところについてそれぞれ拡充していくということです。で全体としては498床を511床ということで、13床でございますけれども拡充をするということでございます。まあ、これにつきましてはこれからどれぐらい感染拡大が続くかということもありますけれども、できる限り従来の入院医療コントロールセンターの機能のを使いましてですね、効率的効果的に病床、それから宿泊施設療養を運用してまいりたいというふうに思っております。それから中和抗体による治療でございます。これ対象は成人および12歳以上でかつ体重40キロ以上の所持ということになっておりますが、重症化リスク因子を有して、酸素投与を有しない患者ということで、医療機関に入院して点滴を受けると、で、まあ、発症後7日以内に投与するのが効果があるというふうに言われておりまして、これも、国の方で薬を管理をしているということもございまして、私どもの方では入院医療コントロールセンターによる調整の仕組みによって、この投与と、ただこれも全体的に数に限りがあるということでございますので、しかも患者さんの当然、ご理解もいなきゃいけないということでございますが、できる限り、重症化を防ぐという意味においては非常に効果があるというふうに言われておりますので、ここも活用してまいりたいというふうに思っております。全体の説明は以上でございますけれども、まずは申し上げたいのは、今回の、まん延防止等重点措置につきましては、特に、酒類の提供の禁止等を見ましてもかなり厳しい措置になっております。で従来のまん延防止等重点措置というのは緊急事態措置に行かないためにですね、まあ、そこでとどめるということであったということで、今回、まあ、緊急事態措置の内容がどうなるかというのを私もまだつぶさには分かりませんけれども、まん延防止等重点措置といえどもかなり緊急事態措置に近い厳しい措置となっております。これある意味府民の皆様、事業者の皆様にはご負担をおかけするわけでございますけれども、政府全体がこうした措置を実施すべき区域を増やし、しかも基本的対処方針で相当厳しい内容の枠組みを作ってきたということについては、やはりここで、全国レベル特に広域的に感染拡大を抑えないと今回の波はなかなか乗り切れないというご判断だというふうに思っておりまして、我々もそういう意味では基本的対処方針に沿った措置内容としているわけでございますけれども、やはり非常に厳しい内容になるということでございますので、まあ、ぜひとも府民の皆様、事業者の皆様にはその趣旨をご理解いただいて、まあ、ここで感染の拡大の波をとりあえず減少傾向に持っていくということのために、
引き続きのですね、ご理解、ご協力を賜りたいと思っております。特に基本的な感染防止措置につきましては、変異株、デルタ株でも同様の効果があるということでございますので、ご協力をお願いしたいというふうに思っております。どうかよろしくお願いいたします。でもう1点だけ、ちょっとコロナと関係ない話題で、1点だけ口頭になりますが、ご報告したいことがございます。それはこの間、熱海市の伊豆山地区において発生した土石流を踏まえて、緊急提言を実施するということでご報告しておりまして、7月の8日から、例えば京都府が施工しております砂防工事とか、許認可している造成工事、また砂防堰堤とか大規模な農業ため池、約384箇所につきまして、実施してまいりますが、それがすべて終了をいたしました。特に大きな問題となるような箇所はなくですね、安全が確認されましたのでご報告いたします。詳細については、この会見後にですね、広報課から資料配布をさせていただきます。まあ、一部少しこう手直しをするとか、そういうことはありましたが、特に大きな問題はないというふうに報告を受けておりますので、ちょっと合わせてご報告をさせていただきます。私からは以上です。よろしくお願いいたします。